じゃあ3つ目の商品がこちらになります。入れ物も高級感がそうですね。あるものになって色合いも高級感がありますね。これがアリナミンナイトリカバーという商品ですね。アリナミンって結構栄養ドリンクとかでもあったりするので、その名前だけでも結構効きそうだななんて思っちゃうんですけど、この商品はどんな商品なんですか？疲労回復とか体を元気にするフルスルチアミンという物質であるとか、あとはタウリンとかカルニチンとか入ってますので、疲労回復にいいドリンクになりますね。ということはこう飲んだ後に体をより休めるための商品みたいな形なんですかね。疲労回復をしてっていうのがいわゆるアリナミンっていうドリンクなんですけど、それに加えてグリシンっていう成分が入ってまして、これが睡眠をサポートしてくれるんですね。